信長の野望。新生 PK。今川家本拠稲葉山城を攻略した足でそのまま竜造寺家に乗り込み滅亡させた我らのフェニックス。だが我らの遠征はまだ終わらない。しれっと今川領をかすめ取る北条、成敗じゃあ。敵方で有名なのは、天狗家最高に燃えた山中鹿之助や武田四天王小熊坂家。あとちょいつよの信長後期の著者、大田隆一。まあ数質ともに我らが優勢だぜ。それでは今川の城攻めに行ったらすでに北条に取られてたからやっちまえの戦い、開戦。この地形は高台からの射撃が有利、2箇所あるから小田さんは右側をよろ。激戦地になりそうな中央は柿崎さんで、鬼島津斎藤高政は右翼の道を封鎖し、射撃の応援に備えよ。鈴木重時は左の高台を目指せ。佐竹と鍋ちゃんは左翼の通路を封鎖せよ。剣魚班は中央へ進み、状況を見て柿崎さんか鈴木の援護をうなしゃーす。と思ったけどやっぱ直進で、優柔不断。ちょっと進んだら左翼側は拠点の制圧が難しく、攻撃の危険があったので道の封鎖の専念に変更。左の高台の選挙もちと厳しい状況だな。中央で戦闘が始まり柿崎さんが一番やり、一対二だがなんとか頑張ってくれ。左翼側の拠点を敵方の換気が制圧。この地形左が敵有利、右が味方有利にできてるみたいだな。右翼は小田さんが無事高台を占拠し、封鎖した道の敵を一方的に攻撃する無双状態。必勝パターン入ったぜ。しかし左翼は小熊坂家が赤備えで大暴れ。やべえ、戦う前から鍋島の体力が半分以上削られちまった。こりゃいかん、下がって佐竹と合流せよ。中央の柿崎さんも疲労限界間近。剣魚班を向かわせたからなんとかなるかな。お前の初動の采配ミスがなければ、もうちょいマシな戦況だったかもな。それは言わないで。剣魚班の強撃が決め手となり、よく知らん資料種金が撤退。柿崎ピンチ出したぜ。続けて好調な右翼が木下正直を撃破。うおおお、わしが天下無双の小田氏春じゃあ。これには鹿の人もたまらず撤退。我に七難八苦を与えたまえ。撤退時にそれやっても意味ねえぞ。気持ちの問題です。おい。左翼側は佐竹がなんとか換気を撃退。あとは正影を抑えれば OK だぜ。続いて真田家なのに能力微妙、真田信綱も撤退。敵増援が続々出てきたけど可兵なので問題なし。これはもう楽勝モードだな。斎藤高政と鬼島津での木口を襲撃せよ。これ落とせば式がちいけるかな。小田さんは念のため佐竹たちの援軍よろ。中央も決着ついたぜ。はっはっは、我ら小田家に敵はなしぜ。などと思っていたら疲労困憊の佐竹がさらなるピンチに。しかし武田の猛者はこの程度では諦めない。武田の赤備え。なんと、普通の戦法の赤備えがあるのに固有戦法でも赤備え持ってるとは。正影の体力全回復。敵の体力は下げれて自分の体力は回復できるとか卑怯くさ。こういうの敵だとマジ厄介だぜ。しかしこの後は斎藤高政が無事の木口破壊に成功。これにて式優勢勝利、勝ち時を上げよ、かーあったどうー。オブマサカゲにはマジてこずったけど右翼が解消だったので被害は少なめ。久々にヒヤッとしたぜ。そして関東の覇者である北条家に一撃入れた方が各地に伝播し、威風となって吹き荒れる。これはなかなかの威風中。城二つゲット。岩村城だけのつもりで攻めたけどおまけがついてラッキーだったな。だが北条勢はまだたくさん部隊を展開している。小田さんは木曽福島城まで移動して待機よろ。あいかしこまった。おい、太田がやられたみたいだぞ。確か亀山城に向かわせていたはず。防衛に来たノップにやられたか。己弱い方のダメ。落ち着け、あの小田は主人公的なやつだ。許さん、うんこまん荒木消しかけてやる。おい、こっそり名古屋城に移動させた。元近くんも終わり側から増援。米が足りてなくて全力は出せんが、これで伊勢方面も制圧できるかな。岡崎城の城主武田信虎が我らに降伏を求めております。おお、これは信玄公のお父さん。解城するとは根性ねえな。交渉値は150かー。岡崎城は元康くんに返したかったんだけど、集落維持のためには致し方なしか。すまんな未来の家康、三河武士の聖地返却は5年お預けだ。そんなわけで元康くん前回から引き続き一月で二城落城。開発ほぼ終わってる石山五郎の城主だから、パワーが半端ねえぜ。息子さんを討ち取ってすまんかった。このお線香を差し上げよう。で、それランジャタイ。一等級の高級品。ノップが自分と扇町天皇用に切り取ったって逸話のある一品。近代だと明治天皇が分校したとか。宇治春太っ腹だな。え、これすごいの。価値知らんのかい。
勢いに乗る元康くんたちはそのままなんか、吉田城に進軍せよ。米も残ってるしまだまだ今川切り取るぜ。越前攻めの部隊も揃ってきた。金ヶ崎城に進軍開始。金足寺攻防。総大将は我らの軍神朝比奈さん。祖福島城に到着した織田軍、北条勢集結を察知し林城攻めを決定。北条の今川進行を邪魔するのだ。あやべ道が渋滞してて鍋ちゃんの労量が無駄になってたので、急遽流しの攻めに変更。多方面進行で部隊の管理がしきれなくなってきたな。脳が追いつかぬ。それでもさらに追加で桜洞城の攻略も開始。奪った尾張美濃の兵も使えるようになってきたな。岡崎城攻略の翌月、元康くん吉田城の攻略完了。戦国三英傑だけあってガチ強いぜ。さてこのままさらに南下したいところだけど、北条勢もうじゃうじゃしてるしどうしたものか。これは判断に困るな。とりあえずマッチョだけ流しの増援に行かせよっと。そしてその頃四国からこっそり攻めてた新宮城がやっとカンラーク。攻めにくい難所がやっと落ちたぜ。秋田神宮の修繕が完了しました。すべての城の赤の特性レベルプラス1。強強特性で織田家さらにパワーアップ。そして林城に向かった織田さんは北条勢と激突。合戦じゃあ。部隊を分けて進軍したから、割と戦力が拮抗した戦いになりそうだ。敵主要武将は、北条ホワイト笠原康勝、明智秀光と片倉北くらいかな。あとはまあ寄せ集めって感じだな。だがこちらも連戦続きで兵が消耗している。油断するな、勝ちに行くぞー。もう何連戦かわからなくなってきた戦い、開戦。おや？この地形初めてな予感。中央に谷があって、両側の高台が勝敗を決めそうな地形だぜ。織田さんたちは右翼側から攻めて、こちら側に近い高台は兵の減ってる柿崎さん。佐竹は高台制圧のお手伝いの地遊撃、千代女ちゃんと鬼島津は左翼をよろ。敵側の高台あるし、中央のコブポイントをどう取るかが難しそうだ。マッチョのアイコンコブポイントには、安藤を向かわせてたけど間に合わず、矢の範囲を確認し当たらないよう迂回して、左翼部隊と合流せよ。宇治春と合流もありだが、背後も気にしないとまずいかもしれんぞ。このマップなかなかに複雑。でこちら側の高台は無事柿崎さんが制圧。佐竹が手伝う前に陥落。鉄砲、放てー。せっかくのカットインなのに気に隠れて見えてねー。うおお、わしが鳳凰玄魔剣の使い手、小田宇治春じゃー。一番槍でテンション上がってるからっていちいち炎を出すな、めんどくせえやつだな。左翼側でも先端が開かれ、鬼島津と千代女ちゃんが片倉北を強撃。敵部隊を打ち破りおぼろるちゃんと話せ。ああ敵が高台から離れた、安藤今のうちにコブポイントを奪取するのだ。道に控えさせてた佐竹も協力してことに当たれ。我が魔剣にて大地にひれ伏せ、神戸を垂れ。雑魚武将を倒しここぞとばかりに言い切っております。現在防御106の攻撃123のガチ猛将モード。よし我らはこのまま敵高台を目指すぞー。中央の激戦地は佐竹の横槍により、柿崎さんの射撃範囲に敵を押し込むことに成功。剣女班も制圧完了。安藤もコブポイントの制圧に成功。千代女ちゃんと鬼島津に挟まれた姫なのにやたら強い片倉北も会えなくてったーい。拠点も制圧したし左翼の勝敗も決した。千代女ちゃん、そのまま敵の木口を吸収だー。宇治春、北条五色備え笠原とぶつかり大打撃を食らう。会えたー。織田さんがこっそり大打撃を食らってたけど、他は優勢、別所何が刺激たーい。頑張れ宇治春。よし筋肉アイコンチャージ完了、織田さんを鼓舞するのだー。さあマッスルたちよ、自慢の上腕二頭筋を見せつける時だー。はい、力鼓舞。これで体力全開だ、宇治春、笠原をぶっ倒せー。うおお、市長は何度でも蘇る、我が拳貴様の眉間に突き刺してくれるわ。安藤近末は範囲魔法を唱えた。さすが秋田の英雄、範囲攻撃とな。熊城勝利をやっつけた。唐突に魔法バトルすな。勢いそのまま次々と敵爆散。柿崎、騎馬なしでも十分に強いな。そして最後は千代女ちゃんが軒口破壊して式優勢勝利。初めてのマップだったけど、うまく地形利用できて楽勝だったぜ。我々の勝ちだ、勝ち時をあげよ、かーあったどー。結果圧勝でござった。宇治春が笠原無視すればもっと解消できたのに残念だぜ。その日の夜、信濃の空に解消祝いの黄金結花火が打ち上がり夜空を染めた。うお、これは後半行きた。領土は広いけど城二つ、威風中だし上出来だぜ。
広くなった領地を守るのは難しい、故に逆に北条に攻め込み勢力を削るぞ。待機してた松平元康、北条征伐に進軍だ。では織田さんたちも北条にきつい一撃を入れんと高遠城を目指し進軍しながら今回はここまで。面白かった、続きが気になると思っていただけたら、チャンネル登録高評価、よろしくお願いいたします。励みになります。今回の動画、ゲーム内で2ヶ月しか経ってない、一体一度の遠征でどこまで領土を拡大するのか？気になる方はチャンネル登録がおすすめなんだぜ。ではまたお会いできることを願って。じゃ、またねー。